さあ、今回もサバイバルオブザフィッテストをやっていきましょう。というわけで、まずは、激戦区のこの川に降りていきますと。あそこかな。いや、ちょっと出遅れてんだ、これ多分。通れるか？目の前で開けてる人はいそうだけど。OK。ああ、はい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 。はいはい。テラバードがね。さあ、そして今回は、とりあえずさ、なんか。あ、カルノ。あ、いいね。カルノが一番いいわ、もう。序盤。序盤のこのテイムのしやすさ。そして、それなりに、使えるっていう出血もあるし。俺さ、今回、あ、ゴリラあー、俺ゴリラ行ってみるか。ちょっと、いや、ゴリラはシンプルに、俺操作性がもうアークの世界一番好きなんで、ゴリラは。もう操作性で言ったらゴリラがもうダントツトップなんですよ、僕の中で。ただ、こいつサドルなしでしょ？よし。あー、でも足がなー。あと、スタミナすっごい低い気がする。見て、ゴリゴリ減ってる。ゴリラねー。こう見て、この一人称のこのさ、こう、こうですよ、これ。こうしてこう。こうしてこう。悪くないとは思う。ヘルスは？あー、1200ぐらいはありそうだね。ギア1で。いや、どうなの？どうなの？ゴリラ。なんか結局俺の立ち回り次第みたいなところはすごく感じる。あ、ゴリラ泳ぐの早くない？こんな早かったっけ？こんなもん？あの、狩るのが遅すぎてね。やめて。ああ、もう。Thank you。君さん、もうトークンでいいよ。ああ、もう。縁が来てるんで。ああ、もう。ちょっと待って。ねえ。ミクロラプトルいすぎじゃない？ここ。ね、ミクロラプトルテイムしたらさ、落としてくれる？他のプレイヤー。それしてくれるんだったら俺、いくらでももう100匹ぐらいテイムするけど。いや、それありじゃない？ちょっと待って。そういうのは試していかないと。あと、とりあえずティア3にしとこうか。ちょっともう、あれだ、威圧感がないから。ゴリラのティア2とか出会っても普通に絡まれそうだわ。どうだろう。なんか弱くはなさそうだけど、一応2080か、体力は。え、でも、こいつの本領は、これでしょ？こういうことができるのが強いわけよ。で、すぐ後ろに振り向ける。いや、他の生物って、この180度までしか、こう、さっとこう撃てないんですよ。でも、こいつは、こう、すぐにこう振り向けるんで、で、そうね。そういうところは、でもなぁ、所詮このゴリラの移動速度だから、もう、すぐ追いつかれそうなもんなんだよなぁ。普通に大型生物に、もう弱そうだし、ティラコとかもなんか翻弄されて結局出血で死んでくみたいなね。そんな未来しか見えてないんですけど、まあ、あんまりちょっとね、弱気なこと言ってたら、やっぱ負けちゃうんで。ただ、今のところまだ未来が見えてないんだよな、その、勝ち筋がね。ちょっとまだ謎が多いっていうのがあるんで、こいつに関しては。え、でもやっぱね、プレイヤー、そうだね、騎乗打ちをしてくべきだと思うんだよね。この子は。こうやって殴りに行くよりかは。ただ、ゴリラの強みとしては、その、敵が歩兵の場合、
やっぱ鎧をね壊すっていう能力があるんで、まあ早くねえ殺せるんじゃないかっていうのはね。ゴリラゴリラさ、ゴリラネタでしかないと思うんだよな。ちなみにそのパラケとかどれぐらいの速さで狩れる？まあ普通って感じかな。君も仲間になるかい？行くぞゴリラ、ゴリラ部隊行くぞ。よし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 、生き残れたわ。相棒速攻死んだけど、うちの、やっぱ操作に慣れてるからあれですね、ゴリラは戦いやすいな。出た、テイムできないんかいお前。結局死体が転がってたりとかはしないよね、さすがにね。あ、おい、戻ってこいお前。サイがいるって、サイ、あれ何、クマがいるのか。よし、行こう、よかった。ダメだな、もっとやっぱリングはもっと早く移動しないとダメだもん。いっつもギリギリで動いちゃうから。そうね、仲間を引き連れるんだったら早く移動しないとダメだね。まあそうね、あの機動力はあるんで、機動力あるんでやっぱ個人的には乗っててすっごい操作しやすいんですけど、ちょっと最終局面にならないと分かんないな。ただティラコとか多分プレイヤーが乗ってるやつだと追いつかれるんじゃないかな。さすがにゴリラさ、この辺の木とか登れたら面白かったのにね。あの赤くらいといっちゃうじゃない？ポーンいっちゃおう。あー、テリジーとあれスピノはレブリックス？ちょっといいよ、喧嘩売ってみる。あ、いった。
ゃんと言ったいわ。ああ、切る切る切る。なんかさ、この子ティア3になってさ、スタミナ増えたことのことない？あ、それまずい。で勝てないの？ティア2もういやもうちょっとなんかそうね、いやちょっとゴリラに関しては練習が必要だと思うわ。もうちょっとね騎乗打ちを練習しないとダメだわ。いやロケランどれくらいダメージ入ってたんだろうな。というかティラコめっちゃ硬かった。ゴリラで殴ってたけどあれダメージ入ってなかったんかな。ティラコの方が攻撃判定が広すぎてもしかしたら殴れてなかったのかもしれないですね。てかドラゴン生きてんだね。まあいいや、ちょっとゴリラね。ゴリラいや結構なんだろうな、戦闘から離脱できたりとかはしてたんで、もうちょっとね、そう、もうちょっと冷静に戦えるように、そうだね、騎乗者打ちをちょっと練習しておきますね。ゴリラはちょっとね、練習どうこうでなんとかなる？ゴリラあれ、なんかそれこそさ、こういうこんな数引き連れてるやつにゴリラ一匹でどう、まあちょっとでもなんとかなってたところあったからな。そのレックスとかね、スピノに絡まれて、はい、というわけで今回はこの辺で終わろうと思います。ご視聴ありがとうございました。